背景です。今回は正捕手候補岡田雅俊故障大丈夫ということで、今回はちょっとですね、岡田雅俊選手の故障の部分が心配なので、そのことについて、現状確認しながら話していきたいと思います。ぜひ最後までご覧ください。はい、それではですね、岡田の膝の現状についてということで話していきたいと思います。まずは記事の方から読んでいきます。西武岡田雅俊捕手が24日22年目のベテラン栗山巧外野手とともに自主トレを公開した。同じ捕手の斉藤雅人も含め、ベルナドームに隣接する狭山不動尊で階段駆け上がり、坂道ダッシュなど基礎トレーニングに汗を流した岡田は、昨年受けた2度目の左膝手術に関するリハビリ状況についてこう語った。歩くとまだ痛いんですよね。走ってる方が楽、全く痛みを感じない。前回とは逆ですかね。日常生活が辛いというのは少し問題ですけど、しばらく様子を見ながらやっていきます。2013年のドラフト同期で僕大阪桐蔭の後輩森友は星がオリックスへ移籍し、今季は柘植、小柄ともに星陣が団結して扇の要を守っていかなければいけない年。その中心的役割を担う存在だけに古傷の回復が待たれるということでですね、岡田選手なんですけど、昨シーズンね、膝の手術を受けたということなんですが、まだね、完治はしていないという状況です。はい、そういった形でね、ちょっと心配な岡田選手なんですけども、どういった経緯でね、今の現状に至っているのかってことを振り返っていきたいと思います。まず昨年の7月にですね、左膝の半月板の手術を行ったんですよね。過去にもね、左膝の方向を手術しているということで、2度目の左膝の手術ということになりました。で、この影響もあってね、まだ治っていないということなんですが、当初、この手術をやった時は、全治3ヶ月、実戦復帰まで3ヶ月の見込みっていうことだったんですけれども、おそらくですね、2度目だったこともあったのか、現在もね、まだ完治はしていないという状況になってしまっています。走る部位には痛くないと本人は言っていて、日常生活が痛いということなんですが、いずれにしろね、走って痛くなくても、やっぱりね、まだこう痛みが残ってるっていうのは、かなり心配ですし、完治しているとは正直言える状況ではないので、やっぱりね、まだ治っていないっていうのは心配ですよね。やはりですね、キャッチャーの場合は特にこうしゃがんでね、プレーすることが非常に多いですし、歩くことももちろんあると思うんですよね。はい。ずっと走ってるわけではないので、そういった時にね、膝に負担がかかってしまうっていうのは、やはりね、プレーする上ではかなり心配ですし、本人もね、様子見ながらやっていきますっていうのを、もう1月のこの下旬に入ってる段階で言っているので、おそらくキャンプに関してはもう B 班なんじゃないかなというふうに思います。僕の方ではね、A 班の予想したんですけども、膝がまだね、治っていないっていうのはちょっとかなり意外だったというか、それだけ時間かかるのかというふうに正直僕も思ってしまった部分があったので、やはりね、B 班ってことになるんじゃないかなというふうには思います。で、岡田選手ね、今シーズン本当に勝負の年になるということをね、話していくんですけれども、昨シーズンまず故障の影響、手術の影響もあって、森選手がずっとね、1ヶ月半ぐらいいない期間があったんですが、その期間も岡田選手は試合に出ることができなかったんですよね。森選手がいないってなったら、岡田選手とかにとってはね、もうめちゃめちゃ試合に出るチャンスだったと思うんですけれども、その時もね、ちょっと故障してしまったっていうのがあって、試合に出れず、結局年間通して一軍出場することができずに、昨シーズンは終わってしまったんですよね。で、今シーズンはもう森友選手が完全に移籍をしてしまったということなので、もうチームに完全にいない状態になるので、正捕手のポジションっていうのが今年は空いてるんですね。で、岡田選手自身も、3年契約を、昨シーズンから結んでおりますので、今シーズン3年契約2年目ということで、昨シーズン試合に出なかった分、複数年契約を結んでいるやっぱ責任がありますから、今シーズンは何としてでもやっぱり試合に出て、結果を残したいところなんじゃないかなというふうに思います。で、やっぱりそのタイミングで小森選手が移籍してキャッチャー空いてるってところなので、やっぱりその正捕手争いところにもね、割って入っていきたい、ところなんじゃないかなっていうふうには思うんですけれども、なんせまだちょっと膝の状態が完全に回復していないっていうところなんですよね。膝の状態が良くなって、開幕からこうプレーをできるという状態に持っていければ、全然正捕手争いに入っていけるぐらいの岡田選手、それだけの実力ある選手ですから、いけると思うんですけれども、年齢的な部分、もう今年で35歳を迎えますし、しかも3ヶ月っていう風に言われていた、この手術に関して、もうね、1月ということでので、7月からね、1月までなので、もう半年近く経ってるんですよね。半年経っているにもかかわらず、まだね、こう治っていないっていうのは、回復はかなり遅いっていうのはやっぱりあると思いますし、そこがやっぱり心配なんですよね。そもそも治るのか。で、しかもキャッチャーはなおさらこう膝とか下半身に負担のくる、ポジションになりますから、
まあ、そこで本当にこうプロ野球の一軍の舞台で、まあ、プレーすることができるのかっていうところが非常にこう懸念されるところなんじゃないかなというふうに思っています。まあ、やっぱり古賀選手、柘植選手、まあ、まだまだ若いですし、まあ、ベテランの、ね、岡田選手のこう存在っていうのは、まあ、キャッチャー陣にとって本当に大きいですし、まあ、一軍でもやっぱり必要になってくる選手だというふうに思うので、まあ、なんとか今のこの膝を直して、まあ、万全な状態で、プレイできる状態まで持っていってほしいんですけれども、まあ、ちょっとこれだけ回復が遅れてしまっているってところと、まあ、なおかつキャッチャーがやっぱりそれだけね、膝とかにこう負担がかかってくるポジションであるってところ、で、あと岡田選手のやっぱ年齢的な部分、もう若くないっていうところを考えると、まあ、非常に本当に選手生命とか、まあ、そういったところも、まあ、左右してくる。まあ、それだけ今年の岡田選手の活躍っていうのは、重要になってくるんじゃないかなというふうには思っています。まあ、キャッチャーが相手、岡田選手にとっては間違いなくチャンスの年になってくると思うので、まあ、なんとかそこに割って入っていけるように、しっかりと開幕までに膝の状態を直してもらって、まあ、とにかく無理だけはせずに頑張っていってほしいなというふうに思います。岡田選手に注目をして見てみてください。以上です。今回も最後までご視聴ありがとうございました。他にもライオンズに関する動画アップしているので、ぜひチェックをしてみてください。ツイッターの方も毎日更新をしています。ぜひチェックしてみてください。皆さんの中でこんな動画見たいなどリクエストありましたら、コメント欄の方によろしくお願いします。